こんにちは、くまみきです。今日はね、ウームにちょっと来てて、なんかね、こんなメイクの表題があったから、なんとなくこの辺で撮影してみてます。なんかね、いろいろメイクのいろいろが入るのかな、なんか進化しそうな感じです。で、今日はこちら、じゃじゃーん。そう、スターバックス。袋めっちゃ可愛くないですか、これ。横にもしっかりこういう桜のプリントが入ってて、でね、今日はこの春限定の桜のドリンクを買いました。すごい、容器も可愛い。じゃーん、溶けちゃってるけど、キャラメリー桜チョコレートラテを買いました。ちょっと時間が経っちゃって、中身が全部溶け溶けなんだけど、本当はこういう感じです。いや、ほんと桜のもの結構好きで、この季節になると結構いろんな桜スイーツとかが出るじゃん。でね、なぜかこれだけ毎年伸び逃してるうちに終わっちゃうの。だから今年で何年目かなんだけど、桜シリーズは。でも今回初めて飲みます。それじゃあいただきます。あー、優しい。もうすごい優しく桜の香りがして、でね、味的にはホワイトチョコとキャラメルの感じかな。すごい美味しいです。結構甘い。で、私先にネットで調べたんだけど、甘いの苦手な人はこれにエスプレッソをプラスしてもらうと、ちょっと苦味も入って美味しく飲めるって書いてあって、あとはソイにチェンジするとか、いろいろね、カスタマイズして楽しんでる人もいるみたいです。で、これとフラペチーノがあって、で、それも飲みたいんだけど、さすがに今日ね、雨とか雪とかみたいな天気だから寒くって、こっちだけ買いました。で、もう一個買ったの。あ、危ない。落ちるとこだった。桜の花びらが乗ったシフォンケーキでーす。すごいピンク、この前のパウンドケーキを思い出す。いや、すごいね、スタバってフォークをわざわざこういう袋に入れてくれるんだね。私クッキーでも買ったっけって思っちゃった。ほら、それじゃあいただきます。クリームふわふわでね、私この桜の塩漬け、もう春になるといろんなところに出てくるこの桜の塩漬けがすごい大好き。いただきます。うん、あ、なんか箸休めって感じ。ほら、カレーの福神漬けとか、お寿司のガリとか、そういう感じ。あ、これもうちょっと後で食べればよかった。めっちゃ好きこれ。でもこれいつからいつまでとかじゃなくって、もう終わったら、終わったらっていうか、生産終了っていうの、その分が終わったらもう終わりみたいな感じらしいので、気になる方は急いで飲んだ方がいいと思います。私多分それで毎年ね、飲み逃してると思うから。あと、こういうね、近くで買える可愛い桜スイーツっていうまとめを見つけました。で、一番がこの今日のスターバックスでしょ。あと2番目がこれ、森永の牛乳プリンっていうのの桜の季節。ちょっと全然画像が見えないんだけど、桜のパッケージで、味も桜なのかな、これが出るのかもう出てるのか分かんないけど、こういうのがある。と、無印の桜バーム、これいいね、安い、180円で試しやすいかも。おお、桜餅ミニトラ焼き、これなんかいいね、おじいちゃんとかおばあちゃんとかも一緒に楽しめそう。あと、これも桜の一口大福、桜のクッキー、結構出してるね。桜のクリームサンドクッキー、これおしゃれじゃない。と、あんこい桜マシュマロ、これもいいね、手軽に試せそうな感じ。次、4番チロルチョコ桜餅、これね、今日持ってるの実は。じゃじゃーん、可愛くない。あれ、味忘れちゃった。あれ、これ新しい。いや、あれ、私なんかきなこ餅と混ざってる。これ前からあるっけ。あれ、分かんなくなっちゃった。いただきます。結構リアル。桜の葉塩漬けパウダーでちょっとしょっぱい感じと、あと小倉チョコだからちょっとリアルな感じがしたんだと思う。あと、この餅組、そう、噛むほどに餅がどんどん餅っぽくなって、味も混ざるし、もちもち感も入ってね、これがすごいリアルになったんだと思う。あと5番がエビ満月桜風味、6番が昨日のクリスピークリームドーナツ。この桜リング本当にみんな食べてほしい、すごい匂いを嗅いでほしい。7番サントリーチューハイ、女子が持ってたら可愛く見えるタイプのお酒だ。私これでも一応とりあえずビール派なんでね、あのお酒は弱いけどとりあえずビールです。
8番ファミリーマート桜香るバニララテもちもち食感白玉入り、白玉入りタピオカ入りみたいな感じかな。9番グリコ和織りでいいのかな、桜と抹茶味チョコレートかなこれは。10番さくらんぼサブレ、これいいんじゃない、ちょっと気になる。あ、これで終了って感じだ。あとここに載ってないけど桜系で言ったら、私豆乳の桜味、桜餅味がすっごい大好きで、去年毎日飲んでて箱買いしようかなって今年ちょっと思ってるぐらい大好きです。よかったらみんなの知ってる桜のスイーツとか、コンビニで買えるなんとかとかなんか桜関係のいろいろ情報あったらぜひコメント欄に書いてください。私本当に今年はいろいろ食べたいなって思ってます。それじゃあ今日はゆるりとこんな感じでーバイバーイ。世界。